怖いんだよ、エペ。エペね。気づいたら知ってるから。そうそうそう、ほんとそれ。敵も硬いしね。パパさんに連れてってもらったんだけどさ、うん、ボコボコにされるんですね。まずさ、何拾っていいか分かんないでしょ、いっぱい拾うものいっぱいって。そう、なんかもう、ね、すごい教えてもらって、うん、もうなんかそれしかもう頭に残ってないから、うん、一つしか覚えられないからそれじゃない、それじゃないやつだったらもうめっちゃパニクってこれでいいんだろうかめっちゃパパさんがさ、ここにあるよ隊長って教えてくれるんだけどさ、うん、もうそここにあるよっていうのを追いかけていくだけでもう終わる、うん別ゲーになってる。別ゲーだよ。宝拾いゲームみたいな。ナポちゃんもやってんだよね、エイペックスね。卒業した。一日で卒業したよね。そうだね。もう師匠にね、見放された。もう。そうだ。うん。おめえは向いてねえからもうやめちまえっつって。ほらね、私も向いてないと思ったわ。何が起こってるかわかんないまま終わったんだよ。パパさんの名前しか見れないな、私の名前すらわかんない。後ろ姿だもんね。あとついてって、みたいな。あとついてって。で、ヒーローゲームになってる。あ、そうそう。そのセットするじゃん、なんか変な、あのスコープとか。うんうんうん、セットしてる間に死ぬみたいな。わかる。あとなんか、変なもん召喚するじゃん。うん、なんか、いろんな、こう、アイテムが出てくボックスみたいな、上から出てくる、うんうん、その出し方はわかんないみたいな。ライフラインなの？どうやって出すんでしたっけ？そうそう、なんかどうやって出すんでしたっけって、そんな感じだった。多分全然わかんないよね。もうなんかパニックってさ、ナポちゃん後ろにいるよって言われても、自分の後ろがどこかすらもうわかんなくなるよね。それはおかしいでしょ。それおかしいでしょ。後ろって、そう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 、後ろってそんなもんだよね。そんなもん、そんなもん、そんなもんだよ。自分が今どこ見てるかわかんないでしょ。後ろってどこよ。今の後ろなのか、さっきの後ろなのかがわかんない。さっきの後ろとは言わないでしょ。さっきと。さっきの場所の後ろや。後ろって言われてもその間に振り返ったら、え、どっち今の瞬間の後ろなの、それともさっきの後ろってなってる間にさっきの後ろって何逆にてどこ今来た方向の後ろなのか、今自分の方向の後ろなのか分かんないからね。あ、そっかそっかそっか、今進んできた方向の反対側から来てるのか、今自分の立ち位置の視線の後ろなのかとかが分かんなくなる。わかんないわかんない。なんかもうすごい、どこどこどこって言ってるし、ボコボコボコ。それで、あれ、パパさんにブシュって注射打ってもらって。あはあはあはあ。朝起きてって。打ってもろてもみたいな。もう楽にしてって。もう楽にして。もう私、死なせてくれ。なりますわ。ね。でも4人でやりましょう、今度。よく言った。あれ、3人でしょ。それすらわかんない。3人ゲームやね。4人チーミング。この間もさ、デッドバイサバイバー4人なのに5人でって言ってた。そう言ってた。サバイバー4人だから。やめ、ほっぺたがいて笑いすぎ。発電機5台残し言うて威張っとるけど、こっちもサバイバー5人逃げたらそれ晒していいんかって言ったら、そもそも4人やけんって言われて、やばいなってるよって。あーもうほんとちょっと笑わせないで。いって、ほっぺたがいて、頭弱い子、私数数えらんねえから。チーミングがバンされちゃう。バンされる。バンされる。そっか、3人か、あの、でもいいの、キラーさんはね、その反骨精神で強くなっていくっていう噂を聞いたことがありますんで、私、キラーやらないから分かりませんけれども。キラーやらないんですか？全然。あ、もともとキラー戦だよね。あんまりそまでやってない。まあ、パパさんはね、もともとキラーよくやってた。あ、そうなんですか。キラー戦ですよ。へぇー。だ、鍛えてほしい。ね、チェイスを。だからすごいパークいろいろ知ってん。あ、そういうこと。あ
だから上手、しかも上手。ねえ。ここがどこにありました、今日見せ場。もうね、そう、見せ場しかなかったって言っても見せ場しかないから、過言ではない。過言ではない、もう過言でしょ。いや、過言ではない。なんか私がそのパパさんの背中を守るからって言って全部守ってもらった、そう、全部守ってもらったで、本当よ。本当そうやで。いや、楽しかった、ね、楽しかったわ。ありがとうございます。またお願いしますね。はい、お願いします。またお願いします。じゃあ次はエイペックス4人でやりましょう。4人でね。え、パパさん絶対また来てくれます？来てくれるかな？無理とも。いや、無理かな。ここあのもうあれだから、もういいと思うってことだよね。今いいとこもっていうところだったけど、今嫌だったところをちょっと言ってもらったら改善するから、次までに。いや、それはちょっと言えない、やっぱほら、傷ついちゃう、ナボちゃん。いや、人は傷ついて強くなるから、ナボちゃん。後からね、後から、男泣き、真夜中の男泣き。男泣きするの。男泣きするけど、次来る時までに改善するから、悪いところ言って。うるさ、あ、でもね、病中っては。人とこ嫌いなのって言ってるみたいな感じ。そう。うざいやつ。人とこ嫌いなの。病中は、もうこれは直しようがないんで。じゃあダメだよ。これは受け入れてもろって、その他、もう、うるさいとか、あの、ジェネ回せとか、そのあたりぐらいだったら、なんとか対応する。いや、無理でしょ、うるさいの。あ、うるさいの無理だね。あ、いや、なんとかアップデートする、次までに。アップデート？うん、アップデートする。できるかな。できるかな。次は何、大人のナポリタンを見せる。おぉ、大人のナポリタンをね、なんか美味しそう。本当美味しそうだね。それコーヒーついてきます？ついてます。ブラックですけど、ついてきます。大人やろ。ついてくるからね。だからまた来てくれるかな。まだ言わん。それはお楽しみですよ。最後。今2回目だ。言わん。それも言わん。次の最後のお楽しみつけてるから。ナポちゃんはオブセッションになってくる。そうだ。パカパカ言ってるわ。それは最後ってことですよ。そう、お楽しみに。いや、もう2回あったから、3回目で怪獣できんじゃないから。そうだよね。まあ、直すから、ちゃんと。もう、うるさいところとかね。だから、また。あ、声色変えてみたら、声色。ちょっと。アイドル系ってこと？そうそう。ああ、あの、なんとかちゃんでいいんじゃないの？なんだっけ、違うナポちゃんの声で。じゃあ次からちゃんと態度とか改めるから。おやすみなさい。ちょっと待てよ、言わせるの。また来てくれるかな。いいと思う。いやいいと思うよ。いやの声がもうちょっとダメ。それでいかなきゃ。そこで油断しとったね。油断しとったね。いやー、池崎みたいな声出ましたよ。いやーやばい。アイドルは崩しちゃダメね。そうすぐから、すぐ崩しちゃう。はい。あんまり変わってなかった。, 笑えながら変わってなかった。もうメーターが振り切っちゃってる、もうそのアイドルメーターがなくなっちゃってる。一応無理してる。まだやるよ。無理してる。ほら、あそこへ出なくなっちゃうから、ナポちゃん。大丈夫、これいつもだし。絶対そう。体調側の人種なんで、いつもは。体調側やったよ。体調側やったらやばいってどういうことですか。人種だから、でも、パパさんがいるときは、アイドルが好きなら、私、なれるよって。本当？私なれるように。あ、なおちゃんの、あの、花沢さんやって。いざのくー、中島くん。ほら、引いたやん。10代の人やから。いや、私今引き笑いした。
ジュンちゃんのせいやけん。寄せて、話してを繰り返せばこうだんだん近づくな、近くなってくるから。そういうもん、そういう感じ、うん、あのほら、釣りだってそうでしょ。一回こう離してこう釣るでしょ。ぐわーっつって。まあそうだね。そうそうそう、泳がせといての、そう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 。疲れさせる、まず。ね、そしてグッて引っかかったらこう、そうそうそう、引っかかって、そうそうそう、緩めて、グッと引いて。そうそうそう、やめて、ほっぺが痛いから。笑いすぎて。ね、このなんかいい、いいね、楽しかった。もう今日はすごく。ね、ありがとうございます。